皆さん、こんにちは。今日はあなたは統合に出会ってから毎日1日2時間以上統合し続けたことがありますかということについてお話ししたいと思います。私は2020年に並木義和さんの統合に出会ってからほぼ毎日1日2時間以上は統合していました。そして一日中統合してきたこともあります。それは3年ぐらいずっと続きました。2023年ぐらいまでは1日2時間統合はほとんど当たり前だったんですね。そんな感じで統合に関しても私は徹底的に統合してきたので、あなたに私に嫉妬しても意味ないし勝てるわけがないということについてお伝えしておきたいと思います。ご視聴ありがとうございました。それではまた。